もう声まだわかる人。だから、この声、この声使った何がこの声ある。こういうふうに喋るんです、プーチネッラっていうのは。だから、ヤンマ、ヤンマ、ヤンマ。見て、お、ヤンモ、ヤンモ。ちょっと近く聞こえる。これはもう、いろいろの、歌のスタイル。だから今のポップ歌手使ったこの鼻声いっぱい。そう。だから、もし YouTube で探してこの人の、残念なくなりました、ハートベック、心臓の麻痺で亡くなったんだけども。ピーノ・ダニエレ。一度中尾さんにちょっと聞かせたとそう思うんだけピーど。ノ・ダニエレ、どんな歌とインタビュー、みんな鼻声。みんな鼻声。でも普通は普通にこういうふうに喋る。だからテノルは本当に鼻声そのまま。バリトンはちょっと胸の声。だから、バリトン的ちょっとお感じる。テノル的軽いテノル鼻声から音の絵聞く。でも書き方ほとんど、これいろいろな、詩人いろいろ時々も喧嘩。でも母音がない書けない。でも母音がない発音的な。でもちょっと形も母音ある。だからいろいろの、選びの見つけた。はい、例えば聞いてこのピーノ・ダニエルのインタビュー。そうそう。この本物の。だからいろいろの感じたの母音ある。こういうふうに喋る。は最初の曲作った。そしてこのバージョンは初めてサネゼさんはサクソフォンでもう喋り方がみんなそれ。そうこれ普通の喋り方。でももしテレビで聞いたジララモさんちょっと鼻声ジララモさん覚えてる。そうナポリ人でももうちょっと軽い。そうだなそうナポレでも書いたナポリでもナポレ聞こえる。でも書いたナポリパウレ書いたでもパウル。そうパウレは怖いの。クレアトゥーレ書いたクレアトゥール。そうだから心配しない。だんだん、本物のナポリ語近づいている。すぐ、イタリア人の、歌手ももしいい仕事、例えばパワロッティ声素晴らしい。でもナポリ語下手。ナポリ人僕たちのお友達は歌手はナポリ人はパワロッティ素晴らしい。でもナポリ人をお願い歌わないで。2つの問題ある。発音と気持ち。ナポリ人本当に苦しいその時。この登場人物になる。パワロッティちょっとモデナっぽい聞いたイタリアちょっと今この音を出すこの言葉。演技うまい。でも違う。演技。ナポリ人本当にこの人。もう一回この気持ち出す。だから本当に苦しい。時々も同じここ。演歌は時々涙出る。ナポリ人も時々涙出る。本当に気持ちよく上がる。だからナポリ人もう一回からだから気持ち生まれる。本当に咲く。だから本当に難しいナポリの歌手を合わせる。僕何回バンス。リズムこのリズムがない。だから時々アチブ音符長い音短い。大事なこと言葉。その時の気持ちがどうなるかでもう変わってきちゃうから。
時々入らない。だから何回時々別の言葉入れる。だから例えばこれはテレビのさっきの見たテレビは普通は今のテレビは普通は今ピノ・ダニエルの歌詞はこの曲。この曲は必ず最初は喋りからあとだんだん歌になる。すぐパッと歌をつまらない。コミュニケーション取れなかった、このマジックショーがない。だからパワロッティはその恐れみがこれはありえないこと。恐れみは本当に最初は例えば私はお客さんのなんか見つかる好きな女性、その好きな女性だけ歌う。パワロッティほとんどナチストボ当たり前歌手はそんなやつだから自分見て私は偉いこのお高い音できる。ナポリでこの問題がない。大事なこと気持ちと気持ちを合わせる。ナポリは本当にこのことだからナポリのこと。例えば有名なベニャミノ・ジリ、ナポリ、ミオ歌を2年勉強。誰とデ・クーティスこの有名な作家はデ・クーティスは、メルカダンテの孫2年だから歌うのことをよくできる。このデンツァもメルカダンテから指示を受けたんですね。そうデンツァはメルカダンテの弟子だからさっきもちょっとこの話始めたと離れたこの、ペッピーノ・トゥーコとルイージ・デンツァリオ友はナポリ人ほとんどはペッピーノ・トゥーコはほとんどにナポリ、ルイージ・デンツァ今ほとんどナポリになった。でも、ちょっと南のそれこそ名前はカステッランマーレdi Stabiaだから書いてないでカタカナがカステッランマーレカステッロは後ろアンマーレ海のdi Stabiaナポリの湾だからナポリ町もうちょっと下例えば横須賀のそうだんだん町広げたどんどん一つになる。まだこの県この町ほとんど名前でもほとんどナポリになった。このだからこれはこれはベスビウス火山後ろ南側だからここカステラマリディスタビアこれはベスビウス火山下これはモンテソンマの火山山ソンマはもうちょっと低いナポリから逆になる。だからベスビウスこんな感じだからほとんどペッピーノ・トゥーコは逆見たルイージ・デンツァここ下から見た。でもリオともナポリちょっとその時代も仕事見つかる本当に難しい。だからペッピーノ・トゥーコはローマで有名なこの新聞じゃなくてマガジン雑誌のカピタン・フラガッサは、ほとんどロニンっぽいの侍だからいろいろのことここないこのザトイチ似てる読んだこのデュマの三重詩このタイプのいろいろもし知っているこのシラノ・デ・ベルジェラこのロッサーノ・シラノ・デ・ベルジェラこのタイプの軍隊本当に貧乏いろいろ喧嘩準備女好きこのタイプこのペッピーノ・トゥーコこの人のタイプだからイタリア語を使うこのフランス語の言葉ビベー日本がないイタリア語もがないだから使うフランス語いろいろ酒と芝居と美しいものとローマでその時代はローマだんだんまだ都じゃなくてでもだんだん都的なさっきのイタリアの地図ローマは一番近いのこの南のナポリだからこのイタリア作るために
だからあそこでいろんな、歌手と作家と画家合わせるだから、そうそう。ローマはいろいろ、本当の銀座みたいですよ。いろいろ銀座で、三島と川端、そうそう、こんなサロンのことと飲むと、いい美しい女性のためにいろいろ書く。例えば、そう、例えばこのマリキャール、サバトリジャンを作った。ほとんどナポリ詩人、お願い、詩作って。はい、大丈夫。でも、なぜ、始まらない女性どこ美しいどこ美しいです。ああ、恋に落ちた。ああ、たたたた、すぐパッと。このやつ、このタイプ。ルイージ・デンサは、本当にその時、ナポリの音大は本当に世界一の音大。勉強した。あと、トスティのように見つけた仕事はロンドンで、ロンドンでその時は、ロンドン、イギリスは今日も本当に強い商売のために強い。その時はもっと強い。インドもイギリスの下と、ほとんど中国大体ちょっと合わせる。あといろいろ起こっただから大変。そう。だからしょうがない。頭がいい。ほとんどこのルイージ・デンサー800ぐらいの曲作った。一番有名な。だからこの国産合わせたこの、2人。この2人はその時、これは、話。本物をコマーシャルのために知らない。でもその時は、これ本物はロンドンで住んでいるローマで仕事で。その時は、ナポリで。これはある。イタリア人休みの時大好き。だから自分の国、自分の生まれた出身。だからその時を国産お願い、作って。だからあそこで楽しんで、食事中いろいろ。あともうここ、書いてないでもあるこの、ギャンブルある。ギャンブル。そう。ナポリ人口の、車ちょっと怖い。なぜ船で取るはどうするもし落ちたらそう、インジニア行った心配しないでブレーキある。でも怖い。だからこのガンブルある。今作る言葉必ずナポリ人フニクラレは使う。ありえない。ナポリ人このフニクラレあんまり使わない。その時どうする？あんまりじゃなくてロバのだんだん登っていってたんですけれども、これもっと楽。ちょっとお金かかるでももっと楽。だからこのギャンブルの買ったんですね。これで怖がらずに乗れる。このギャンブルも、ナポリ人の、ちょっと気持ち、これ取ったイギリスかな。例えばナポリまだ残っているこの、カジノ川で、馬chiama l'ippodromo chiama l'ippodromo dove stanno i cavalli なんていうの、競馬場じゃない。競馬場あそこでギャンブルまだ残ってる。だからまだイタリアで一番有名な馬このいろいろ世界のレースのまだナポリだから。例えばこの有名な歌はquella che abbiamo cantato a Sala che quello ha fatto Nicolare そうだ。ボーチェノッテは作ったどんな女性この馬の商売やってるペットじゃなくて馬はレースのためにだから人の娘にでもこの娘約束の結婚はこのお父さんのお店の一番のお客さんと結婚したんですね。そう友達老人だから75歳のよかったね。2年の結婚アート
このなくなったなくなってだからこのニコラではやっとかのこの馬の8人作った子供8人作って結婚して。あ、最終的に結ばれたんですか？そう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 ただその時馬の持ち主って非常に大事で、この今でいうともうスポーツカーを持ってるような人たちだから必ずそう例えばこの曲は生まれ始まるこのcome belなんと美しいアモンターニャアモンターニャはその山は別ですからはアモンターニャその山come bella montagna stanotteこれも始まるで見て何かあんた美しいそうこの山このベスブスからそうベスブスからあるこのあったかいはほとんど、女性のシンボルなのであそこでそう火が燃えるでもあそこここ本当に果物と野菜は本当に美味しいなのでこの中あるいろいろデントラーですね見える火山の溶岩の中にこの土はこの土は本当に簡単野菜の油も作るの簡単このいちごもあるから本当にすごくうまいと太陽はいっぱい土だけじゃなくてだからこの2人の、作家と作曲が合わせた本当に、気持ちのことだからこのケーブルカー最高になった本当にお客さんいっぱいこのコマーシャルソンのおかげみんなこのコマーシャルソンだからこのコマーシャルソン半分ずつナポリ見よでもちょっとこのデンサーはその時はほとんど仕事はロンドンだからちょっと、分かった世界のお客さんの気持ちだから1年経ったこの楽譜売れたいこれ一番最高の楽譜の最高だったイタリアでこんな、100万ミリオン100万イタリアで1だけでまずイタリア人は楽譜あんまり買わないそう珍しい世界はその年は22万このさっきのイギリスのやつだから一番売れたの楽譜だから合わせたこの、イギリスの芝居の商売の、本当に天才とナポリ人の本当に天才作るいいものを作ると、本当に合わせたこの大成功の曲今いろいろの、説明とどうぞ質問いつでも準備、OK だから大事なこのこと分かるあとこの曲は考えてその最初の年、この音の2000ってquanto sono? 23 milioni di spartizioni 2300の楽譜だからみんなちょっとどうするここは何がになるこのかわいそうこの本物のナポリミオどうする僕も例えばもしかして日本語壊すイギリス人お願いしますこのことこれは日本語ではなくでもイギリス人考えてこれは日本語だからイギリス人も考えてあいつは何々むなさりとこれは大物のナポリ語だからいろいろ後変わるそういろんな人この楽譜読む考えたそうそれぞれだから時々いろんなこと新しい言葉出ると書き方
だから僕のでナポリ語大学は僕この美術館にてて、分かる最初の形と何が変わる。だから探した一番古い。これ最初。一番最初のこれは一番近い、電座の近いだんだんの。時代が変わってくるとまた書き方も少しずつ変わってきちゃうんですね。そう大事なこと、変わった、いろいろの変わったこの、日本語がないドットと点とか、そうイタリア語とナポリ語本当に、大事で本当に変わる。例えば見てほとんどこれ、エスクラメーションマークがない。ないんです。あこれが最初のオリジ一ナル。つだけ。そうでも見てだんだんいろんな楽譜どこでもエスクラメーションエスクラメーションエスクラメーション本当に少ない。だんだん入れたとだんだん言葉わからない変わった。だから僕は入れたこの最初のだから考えてこの3つのパートは3つ分はいつでもこの愛人だからこの何にねとねねおいねねねこれはいつでもまるまるちゃんそれ彼女のことでもオリジナルはayer ser hoy ne見てそう多いけどでも読まないおいおいNo, no, ここない。これはオリジナル。オリジナルこれはオリジナルの詞入れてない。でもほとんどほとんど大体これ一番違いの。こっちはオリジナルではなくてこのこの言葉変わった。そう。最初はおいえねだったんですね。おいえでもおいえじゃなくておい。多いねってそういう最後の言葉最初のルールは最後の母音は発音しない。でもちょっと何がエネルギーと形の口の形残ってる。だから多い。そうあと最初の言葉どんな、言葉これオリジナルのやり方は必ずゆっくりテンポ広がる。だから一生懸命例えばタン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 タラタタンタラタタタタタタンタ愛せる必ずどんな歌詞は今日も最初の言葉はゆっくり最初は本当に喋る前ちょっといい椅子いいソファ普通の、これ教えたナポリ人あなたのナポリ語ほとんど大丈夫でもいろいろ身振り手振り足りないこれも大事そうですねこれ最高のだからナポリ人一番使った一番分かるためにどんな気持ちどんな、やり方考えて、イタリア語は1回でもここ2階のバルコニー優しい天気下はいろいろ人しゃべるとちょっと歩くこのバルコニーこんな感じこれは一番やり方とここコーヒーナポリのコーヒーちょっと違うこれは愛せる何にね本当には愛せるおいねめねさいえってだから最初はちょっとあと時々パッと、トーン変わるTu sai a do? これナポリ喋り方はまっすぐなじゃなくて最初は、優しい柔らかいあと時々テンションあるクエスチョンマークの時とエクスクラメーションマークよくついてるだからほとんど少ないどこで書いてない、やらないだからそう知っているこれは一番ぴったりのモデル今僕すべて読むあといろいろ説明とちょっと、前ちょっとこのナポリミオのアルファベットの最初はちょっと一緒に、発音の練習だから
あなたたちも練習の時はバコにあるちょっとこんな感じ。コーヒーじゃなくてカルピスソーダ知らない好きな飲み物お茶何にもしてない。これ難しい。子供3人だから何にもしてないほとんど無理でも5分何にもしてない。何にも頭のこと読む、まさか、頭のことナポリの頭ちょっと普通はここ頭は考えて決めてナポリには別のやり方。このカーパこれ一番面白かった。いろいろ読んだ日本でありえないのことで頭は回る。エクソシストはそういいな。そうそう書いたカーパウォーターさ最後のそうウォーターは血だいろいろ見る。これは大丈夫。そう何も芝居じゃない書いた。でも書いてそうでもカーパはほとんど頭ちょっと違う。普通はカーパは一番便利な、気持ちは空っぽ頭は白じゃなくて空っぽ頭何にも考えない何にも感じない。これ一番リラックスだからナポリ人の世界一のことは何が考えて世界一ナポリは一番好きなもの好きなことやる何食べるセックスする寝る寝る一番楽は何も考えない。いろんな歌ある寝るのためにそう書いたファンメドルミアブラチャートあとこのイテブリア技寝るときっとデクールティ使いたちょっと召使いのために何が好き食べるあんまり好きじゃないあんまり好きじゃない仕事ダメ好き何が好き寝る書いたこのドワーメカルメ寝てカルメそんなため僕を夢の中見てそうこの面白いこの曲だから寝るだから空っぽ頭は一番時々でも外からと体からいろいろの入るだから頭は決めるの場所と考えるの場所と思い出すの場所じゃなくてこれ難しい。本当に頭は空っぽ時々例えば心は時々だから体のことと、ちょっと頭動くその時は大変あそこで、動くしか仕方ないだからほとんど、体と気持ちほとんどいいこと 100% いいことじゃなくて一番いいことは何にもしてない何にも感じないだけども気持ちなんかあるとしても頭からこれ本当に難しい。日本語見つからなかったこの言葉どんな言葉空っぽ頭の何がかぼちゃそうイタリア語を使った南方言頭はかぼちゃのかぼちゃはズカかぼちゃはズカのイタリア語はズカ本当にかぼちゃなんですね。そう言った喋るときあなたのカーパの代わりもそうかぼちゃそうかぼちゃね面白いですそうと時々ズッカそうズッカかぼちゃそうもしかしてハロウィンのせいだからこれも大事なことだから最初一番楽なことはどんなもう早いの曲もあるナポリミでも一番美しいはほとんどゆっくりほとんど最初のイントはどんな詩どんなナポリ語
始まるはあくび使った。だからみんな、北イタリアは仕事をやりましょう。5分経っただからナポリミオの気持ちちょっと反対。どうぞこの最初の言葉、愛せら、あくびながら、愛せら、何ね、めねさいえって、tu sayaddu。だからもう合唱なし大丈夫書いたリコーディスパンサー。でも変。本当に、ここ書いた。ごめんなさい。ここ書いた。合唱なし大丈夫。でもこれは書いたリコーディ、電車じゃなくて。普通はこの曲に見てここ書いた。いつ使ったピエディグロッタ。ピエディグロッタはちっちゃいナポリの、区。サレモのフェスティバルの昔はサレモの前ずっと前。最初のイタリアのフェスティバルがそのフェスティバル。ピエディグロッタ。その時は本当に面白いことは誰が勝つ誰が決めるいい人じゃなくて1ヶ月みんなちょっとその舞台は歌。ナポリは誰がこの一番歌ったお客さん歌った曲これは歌ってる歌が勝つんですね。聴いた曲で気に入った曲をお客さん歌うから。だから決めたそのフェスティバルの時じゃなくてだんだん誰が残っている1番2番3番これ一番歌った曲だから勝った。いいフェスティバル。いい選択。審査員にお金を払って勝つんじゃなくて。今ちょっとジムソンのおすすめお金あらね。昔は誰が歌ったみんな歌ったし1000人歌った最初1番500人2番300人3番そうそうある。だからほとんどここ今ほとんどインターネットこのことを使う。フォロワーとライク。ほとんど同じシステム。ナポリ人考えた。これペルはペルプラスイル。そうそう。ペルプラスイル。そうそうそう。ペルイル。あ、このペルそう毎年毎年はこのお祭りのピディグロッタはちょっと恥ずかしい話も。ピディグロッタはその時はナポリ人いろいろセックスのことを好き。生まれるはいいこと、だからずっと昔ギリシャのあるちょっと、その時今その時はちょっと聖母マリアになった。でも前このお祭りはちょっと別の神様名前はプリアポ。もしインターネットで探してプリアポは男性の強い、性本当に強い、たった性のイメージの男性器をイメージして作る。だからまだ残っているナポリはこのごめんなさい、あまり上手書いてない。これでコルネット。コルネットってcorno, quello è il corno che l'hai visto di corallo. 今サンゴで作られてるんですけど。サンゴで作られている。ここはサンゴ。角ですね。角、そう。ここ金。今はプランになった。でも昔は金と。これは愛の守る。男性器の象徴で。よくイタリアってびっくりしたのは車のミラーによくみんなぶら下げてるんですね。どこでミラー、ベックサイドミラーある。あそこで。みんなそれぶら下げてる。守るのために。そうそう。だから失礼な言葉でもナポリタンはでも使ったすべてのイタリア、南イタリアのことが畜生の代わりはチンコのことはイタリア語はカッツォ、ナポリ語は取る最初の
シンと最後、ハーツ。これ、畜生のこと。これ、喋る間、しょっちゅう使う。みんな子供も使う。だから汚い言葉。そう、ごめんなさい。でも、俺本物の、だから、そうそう。どんなことを例えば、コーヒー、ハーツ気をつけて、気をつけての代わり。どう